皆さんこんにちは。絵描きのあきです。今日はちょっとラジオ感覚で聞いていただけたらなと思ってナレーションありでお送りしたいと思います。最近もう本当に冬らしくなってきて毎日寒いんですけど、皆さんいかがですかね。私もちょっと寒いとどうしても身も心もちょっと縮こまっちゃって動くのめんどくさいなって思ったりして、ちょっとモチベーションが上がらない日が続いたので、こういう時どうやって乗り越えてたかなっていうのをちょっと振り返ってみて、また実践したんですね。そしたらちょっと調子が戻ってきてまた動けるようになったので、今回はちょっと皆さんにそのお話をしたいなと思います。ちなみにこれは今月のカレンダーの絵をネットプリントで配布させていただいたんですけど、それをちょっとクリスマスの飾りと一緒に飾ってみました。印刷してくださった方、本当にありがとうございます。いつもすごく嬉しいです。では早速1つ目なんですけど、モチベーションを上げる方法の1つ目は、小さなことでもいいのでその日のうちに一つだけやりたいことをやるっていうことです。やっぱり一日の中で仕事とか家事とか誰かに連絡しなきゃとか小さいやらなきゃいけないことって皆さんもきっとたくさんあると思うんですよね。私も何かやろうって目標を決めたとしてもたくさんやらなきゃいけないことがあって、でその目標に対する小さいタスクもたくさんあって、でそういう時に10個例えばやらなきゃいけないこととやりたいことがあって、そのうち1日のうちに5個しかできなかったっていう風になった時にすごく自己嫌悪というか落ち込んだり、あんまり自分に花丸をつけてあげられなかったんですね。でも一日の中でそのやりたいことを小さなことでも1個だけやるって決めてできた時は本当に嬉しくて、もう自分のことを褒めてあげれる、そんな気持ちになったんですね。いろいろたくさんやらなきゃって思うと頭の中もいっぱいになるし、全部こなさなきゃって思っちゃうんですけど、まず小さなことでも1日1個だけっていう風に決めてやると自分の腰も上がりやすくなるし、次の日もいい気持ちでまた頑張ろうと思えるのかなと思います。その次なんですけど、あとはモチベーションが上がらないその理由を考えるっていうのも大切かなと思っていて、で自分の心の声をよく聞くっていうのが大事だなと思います。やりたいけどやるのがしんどいっていう時はだいたいゆっくり休めていない時が多いのかなと私は思います。やっぱりやりたいことをやるって行動することってすごくパワーがいると思うんですよね。それは体力的なこともそうだし、心も元気じゃないとやっぱり動く気持ちにはなれないと思います。私の場合はゆっくり休んで自分の時間をとって、で小さい日々のやりたいことを叶えられてる状態はやっぱり心も元気だなって思います。それは自分の目標とは全然違うことでよくて、例えばちょっと手作りのお菓子作りたいなとか、ちょっとゆっくり散歩したいなとか、そういう本当にたわいもない小さな日々やりたいことってあると思うんですけど、
それをその瞬間叶えられてる人ってなかなかいないかなと思うんですよね。でなんかそういうちっちゃいこうやりたいこととかをちょっとずつ叶えてあげて、で、ゆっくり休む、日々そういう心身ともにこう自分の心の声を聞いて、できるだけこう素直に叶えてあげると充電されて目標に向かってまた頑張れるのかなと思います。ちなみに今こちらはクリスマスアートをまた描いています。いつも毎年頼んでくださってる方からのご依頼で今年も描いてるんですけど、ちょっと日々を見守る絵になれたらなと思って描いています。あとやる気が起こらない原因のもう一つは、自分に自信をなくしてるっていう時があるのかなと思います。やっぱりもやもやと自分を肯定できない時って、こう積極的に動くって結構難しいかなって思うんですよね。SNS を開けばいろんな人の様子が見えてくるから、なんかこうそういう人たちを見て自分も頑張ろうって思える時はいいんですけど、もう見て自分はまだまだ全然動けてないなって落ち込むような時があれば、そういう時は SNS とか見ない方がいいかなと思います。自分の状態によって情報をシャットアウトした方がいいって思った時はシャットアウトした方がいいと思います。私も仕事柄どうしても SNS は開かないといけないんですけど、でもこう自分に自信をなくしている時とかはもう本当に最小限のストーリーズと DM の対応だけしてもう SNS は閉じるっていう時もあります。やっぱり自分の人生の主役は自分しかいないので、自分の幸せは何なのかっていうことと、それを今もし持っているならこう他の人と比べる必要はないというか、ブレることはないのかなっていうふうに思います。ちょっとお話がそれたかもしれないんですけど、そういう自分に自信をなくした時でも、できる限り SNS とか見ないようにして自分の幸せは何なのかを改めて立ち返ってみるのもいいのかなと思います。ちなみにアートの方は完成したので今写真を撮る準備をしています。写真のマイボケを作るために一生懸命かすみそうでやってますね。あとはこんな感じで完成しました。石井さんいつもありがとうございます。私と石井さんをイメージした雪だるまです。いつも見守ってますよっていう気持ちを込めさせていただきました。またモチベーションのお話に戻るんですけど、あとやる気が起こらないもう一つの原因は
これは私もあるんですけど、単にたらけているっていうのですね。これはちょっとフリーランスの人は特に気をつけないといけないことかなと思います。誰かに見られてるわけじゃないので、自分を律することができるのも自分しかいないなっていうのはいつも思います。でこれはやる気スイッチを出させるトリガーを自分の中で決めておくといいのかなと思います。私も最近そのトリガーが何なのか自分でも気づくことができたんですけど、私の場合は朝に着替えるっていうことです。フリーランスでずっとお家で仕事をしているので、正直部屋着のままでずっと一日を過ごしててもいいんですけど、最近寒くてもう部屋着でいいやと思ってずっと着替えてないかったら、すごい気持ちがだらけてやる気が起こらなかったんですよね。なので、これはちゃんと気持ちを切り替えるスイッチになってたんだっていうことに気づきました。多分それがきっと脳が覚えていると思います。なので、例えば朝コーヒーを飲んだらやるぞって決めてしばらくやってみるとか、一つ習慣を決めて自分の中のトリガーを頭の中に記憶させるじゃないですけど、そういうことをして気持ちをシャキッと切り替えるのを作るのもいいのかなと思いました。それでももし動けない時は私は散歩をしたりします。やる気がないから動けないじゃなく、動かないからやる気が出ないっていう言葉、皆さんも聞いたことがあるかもしれないんですけど、とにかく何でもいいから体を動かす。自分がやらなきゃいけないことではなくてもいいので、散歩でも掃除でもまず体を動かすことがウォーミングアップになるのかなと思います。一旦体が起き上がりさえすれば、その延長線でやりたいこととかやらなきゃいけないことに取り掛かりやすくなるのかなと思います。そして無事アートが完成して写真も撮り終えたので、こんな感じで梱包しています。ワークショップ、少し前に会った時のワークショップの時に新しく名刺を作ったんですけど、こんな感じです。結構お気に入りなので入れるのが最近楽しみです。今いよいよ最後のモチベーションを上げる方法の話になるんですけど、最近 YouTube 大学のあっちゃんの動画を見てハッとしたことなんですけど、その自分がやりたいこと、目標が本当に目標になってるのか、それともそれまでの過程が目標になっちゃってないかっていうお話でした。でその目標はワクワクした未来であると人は動きたくなるんだそうです。で私今年の目標の一つで YouTube のチャンネル登録者さんを1万人目指すぞっていうのが目標であったんですね。で、もちろんたくさんの人に届けたいっていう気持ちがあって、でその気持ちの一つが数字として目標になってたんですけど、でもやっぱりワクワクするような先の未来は何なのかっていうのを考えるのがすごく大事で、そのチャンネル登録者さん1万人になって自分はどうしたいのか、どうしたらワクワクするのかいうのを考えてみました。私は新しい目標でチャンネル登録者さんがもっと増えて、でもっと
収益をもし上げられたら、それで旅行に行くぞっていうのを目標にしました。旅行に行っていろんな綺麗な景色を見て、でそれをまた自分の中にインプットして、それを絵でアウトプットして皆さんにお届けするっていう、それを考えたらすごくワクワクしたので、これにしようって思いました。なんかそうすると本当にモチベーションがめちゃくちゃ上がって、 YouTube をこうたくさんの人に届けるのにはどうしたらいいかっていうのを調べ出したり、毎日寝る前に1時間だけでも編集をするようになったり、自分の行動がすごく変わったんですよね。今年あと1ヶ月も切ってしまったので、この目標は来年の目標にして引き続き頑張ろうと思うんですけど、皆さんのこうワクワクした未来とか目標ももしあったら一緒に頑張りたいなと思います。こんな感じで今日はモチベーションを上げる方法について話してみました。いかがでしたでしょうか。もしね、ちょっとでも1個でもこれならちょっとやってみようかなって思うのがあったら、ぜひぜひしてもらえたら嬉しいです。そしてもしいいなって思ったらいいねしていただいたり、よかったらチャンネル登録もしていただけたら、もうとってもとっても励みになります。最後の絵は先日少し前にフレグランスのお店をされてる方の名刺を作らせていただいた時のアートです。ちょっとこの制作動画も一緒に流させていただきました。ちょっとこんな感じでこれからも絵描きの、道のりだったり、こう日々の考えてること、絵に対することとかいろいろお話ししながら、こういった制作の様子もお届けできたらなと思っています。ちょっと長くなってしまったんですけど、今日の動画は以上になります。最後まで見てくださってありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。